皆さんおはようございます。カライグの日常がやってまいりました。ということで本日は、撮影のある日の1日の Vlog というところでカメラを回しております。今はもうすでにね、家を出てあるところに向かってるんですが、メガネの反射すごいな。いやいや見えてへん、めっちゃ反射するやん。いやいや、コナン君が犯人突き詰めるシーン、テレテテテテレテテテ。今から一人チームマキヒカのメンバーを迎えに行きまして、でそっからあるところに向かうんですけども、あるサッカー系大物 YouTuber との撮影もございまして、夜には梅ちゃんのフットサルイベントもありますので、ぜひ最後まで見てください。唐揚げを食べさせてくれませんか。いや私を好きになってくれませんかみたいに言うてるやん。お願いします。お願いします。おはようございます。よろしくお願いします。お願いします。チルや、いやチル来てるよ。トゥーザウィーケンお前もかいだろ。よろしくお願いします。お願いします。てか言っていい、はい、今地図見てんけどさ、はい、9時56分着になってます。セーフっす。セーフちゃうやろ、駐車場めっちゃ遠いねんけど。ウォッチです。おはようございます。おはよう。ちょ一服だけさして、着いたけど。え、何吸ってるんすか。いちごミルク。匂い甘っ。かわいいやろ。え、Cシャっすか。Cシャ持ち運び、ポケットCシャ。え、案件ですか。シェリー案件ですか。いや案件じゃない、好きな女の子が吸ってたから俺も買ってみた。ということで神戸の街に降り立ちました。寒ない今日。あり寒いっす。なんかやっぱあれやな、え、かわいいこのお店。汁なし担々麺850円、ちょうどいいよね。ええ、ラーメンのお店、ラーメンのお店やのに名前チェリー、なんやそれ。いや名前独特バレた。ちなみに俺今どこ向かってるか分からへん。え、いやだってマップもしてへんし、なんか適当に歩いてるだけで。階段出してします。なんで階段出しするの。見て鬼のオフやから、チルザウィーケンなんだから。今日全然週末しちゃうけど、今日火曜っす。火曜水曜でした。ということで、ここ着きました。来たもっと神戸店さん。じゃあ中行きます。入ろう。ございます。いや、おもろないボケすな。なんやそれ。今からあれなんですよ、一番僕がやってほしかったフェイシャルを。そう言ったら申し訳ないけど、りょうくんそのあれやもんな、ちょっと張ってるもんな。あ、僕めっちゃそうなんですよ、めっちゃ張ってるんですよ。だからこれでも多分こんなんなるっす。ならへんや。鉛筆やんお前。いけるかな、これで。ここの機械当たっちゃう。これぐらい。まつげが長い。よくやるな。ルフィ。痩せたらかっこいいのにな。そうなんですよ。こんな感じなんですね。最初32ぐらいでした。今どれぐらいですか。今があれやな、105やな。 105? ないっすよ、105。105ないっす。105ないの。最初32で今105っすか。もう一回見して、103ないっすよ、103。2から40っす。こんな感じの YouTube。
え、でも白くなってます。お、白になったな。今が何がですか。101ないねん。おう、どうすか、今からコンクリートになります。どうした、え、顔やばいって。マッキングって間違えました。間違えへんやん。いけるな、確かに。いけへんでしょ。いいしてもらっていいですか。105っす。お前聞こえてたやん。おう、いや、本日はありがとうございました。ありがとうございました。サルタさんの、奥さんがされてるサロンの方に来させていただいて、今日ホワイトニングさせていただいたんですけど、歯めちゃめちゃ白なんです。な、何本ぐらいですか。103。いや、100ないんですよ。おう、いや、ほんまにありがとうございます。いやいや、こちらこそありがとうね。遠いね、いや全然、滋賀から来てくれてありがとう。いやいや、滋賀に住んでへん。滋賀らきのたぬきちゃうんすよ俺。おう、ということで、神戸にね、あるのでぜひ来てください。お願いします。ありがとうございます。元町駅から徒歩2分ぐらい、2分3分でめちゃめちゃ近いんで、駅から通いやすいし、大阪からも JR で1本すぐ行けるんで、概要欄にもっと神戸店の、インスタグラム貼っておきますので、そちらからチェックお願いします。本日はありがとうございました。ありがとうございました。またサッカーしましょう。あ、サッカーもね、ちょ、サルタさんと前回サッカーの対決してるから、ちょっとサッカー対決もしたいなと思うんで、ぜひちょっとまたサッカーさせてください。やりましょう。お願いします。相撲、いえいえ、相撲はやらない、サッカーでお願いします。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。あの、パンケーキとホットケーキって同じでいいですよね。全然いいっすよ。はい、ということで、もっと神戸店さん、ね、サルタさんの奥さんがやってる、もっと神戸店さんのサロン行きまして、でね、ホワイトニング終わったんで、今から、もう朝も言ったんですけど、大物サッカー系 YouTuber ですね、の方とちょっとこの後撮影がありますので、誰かは、当ててください。誰でしょう。一回会ったことあります。当てていいですか。全然いいっすよ。リゼムさん言うな。おう、はい、ということで花屋敷グランド着きました。今日ね、ある方とコラボということで、あ、まだちょっと僕の方ではちょっと見せやんどうかなと思うんで、後ほどちょっと見させていただきます。おう、リゼムさんです。お願いします。コラボの期間短い。何するんか。本日はブルーアイシューズ編集です。なんでや、全然笑えない。何、ブルーアウェイシュート対決です。はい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 、はい、うわぁ、うわぁ、起きてやって1秒なんで、うぇぇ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 ぇおう、寒い。これケジ君の Vlog っす。あざっす、ほんま疲れた。さて、リゼム散歩でしたということで、お腹空いたんでご飯いきます。ザ・船長君、今日でこの店閉店ですね。どういうこと。全部食べるんで。食べへんやろ。仕入れせ。おう、はい、ということで、本日朝も言ってました通り、梅ちゃんのフットサルイベントが来ました。あの、プレーしてるところはちょっと僕もなんか出るみたいなので、そちらっと見ててください。お願いします。すごいメンバーでやるみたいなんで、ありがとうございます。やめてギャル、ギャルやめて、そんなにすな。TikTok の前回。はい、今日チーム梅谷の皆さんです。もう紹介いらないですよ。ヒカル、炎上、いやー、飛ばすな。俺ということで、ルールは特に4秒ルールとかバックパスのルールは適用しないので、
わすげえ肘えぐい。はい、ということで、梅ちゃんのフットサル終わりました。ほんまに。なんで俺呼ばれてたん、今日。怖いねんけど。いや、キーパーっす。いやいや、キーパー、やられまくってたよ。見たやろ？見ました。俺、泣きそうになってなかった？泣いてました。というところで、梅ちゃんのね、フットサルイベント終わって、めちゃめちゃね、リズムさんともバイバイして、でこれから、もうそろそろ、12時半なんで今、帰りますか？帰りましょう。帰れへんやろ。まだあるんすか。知ってるやん、お前。知ってるやん。知ってて言うてるやん。いや、今からまだちょっとあるところに向かいますので、メンバーは後ほど。ではレディゴー。なんやこれ。よくお疲れ様でした。お疲れ様でした。ありがとうございました。いやもうほんま、二人ともね、そうやな。今何時？ 2 時やで、お前。ということで、本日もありがとうございました。ありがとうございました。はいはい、どーん！よし！ナイス！はい！